日本の南の海上には熱帯低気圧があり、今日にも台風に発達する予想です。その後は暴風域を伴いながら北西に進み、週末に沖縄に近づく恐れがあります。今後の情報にご注意ください。今日は北日本の太平洋側や北陸、本州の山沿いで雨の降るところがあるでしょう。東北から九州は強い日差しで気温が上がり、日中の最高気温は35度前後と厳しい残暑が続く見込みです。